んにちは、こんばんは。ゲーム動画の一行です。サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットはお送りいたしましょう。今回また公式戦ですね。リマッセ大阪、エルダード欧州と続いていきます。多分両方やるんじゃないかな。行ってみましょう。しっかり勝っていきたい。このあのメンバーでやってみましょう。勝率は上回ってますが、裏は気持ちです。出しましたね。こちらボールをスローインです。まさに選手層が結構変わったな。相手ボールをスローインになりました。この選手いたっけ？あーっと痛めている。ケルナルト怪我で、このカードがイエローカードですね。緑起きないチェンジです。交代枠使っちゃうから痛いですね。危ない。あーっと助かった。相手の怒りに火がついたか。先制を奪われてしまいました。相手のホームでもありますからね。これはちょっと相手のサポーターがやばいな。ちょっと気持ちが、わーと怪我させたわけでもないんですけどね。怪我させようと思ってサッカーやってないですよ。あーっと決まらない。クリア、懸命のクリアです。このスキチコすごいね。これはもちこかながなんとかクリア。もうほとんどアディショナルタイム残ってない。最後のチャンスか。ここで前半終了です。あ、終盤みんな疲れてますね。全特会だ。国は疲れてますからね。やっぱり一番負荷がかかるのは中盤で、これを強化していかないといけない。橋渡し役ですからね、中段は。ピンチは続く。決定的なチャンス与えられません。与えません。
ピードでも見劣るな。ただこちらのスローインを得ました。これにセンタリング、グリフィンですね、取ってしまう。なかなかうまくいかない。え、おお、すごいね。強引にシュートを打ちました。さあ前半ももう半分を経過しております。後半かいけません。あ、危ない。さすがに2点差はつらい。ピッチャーボールのフリーキックですね。広い、ふわっと浮かせた。まあこれも取ってしまいますよね。あと躊躇しているうちに取られてしまった。それを決められてしまうのか。もう時間がないぞ。ほぼラストのチャンスだろうな。まあ、どうか。グリフィン横飛び。ああ、時間が。試合が終わってしまった。今季初敗北。これですよ。この怒りが。してしまうことになります。危なかったなと。その先生は包み、相手を通しに火がついちゃいましたね。結局決定戦がなかったよな。非常に危なかったし、ということでボール試合率はそんなに変わらないんですが、とにかくシュート数でも身を取ってるし、そのゴールに迫れたっていうのがな、違うよな。負けてしまいまして、これでメンソーレ那覇に首位を奪われて2位に転落です。次は7位のエルドアード欧州です。どんなチームなんでしょうね。そんなに強いチームじゃない。ちなみにリマス大阪はやっぱり強いですね。一時ほどじゃないけどやっぱり強いチーム。エルドアード欧州はキーパーのヤスパースが強い。ミッドフィルダーのキューラ、フォワードの宮田、マータイが強いですね。今度はこちらがホームです。恥のない試合をやっていきましょう。クルミが疲れている。クルミ動きすぎましたからね。疲れが出るのは仕方がない。エリカに交代です。
これでいきましょう。スタメン勝率圧倒的だが油断はできません。エルガード欧州戦 GA スタジアムです。満員のスタンド、てしまった。マジかい。あっさり入れられてしまいました。宮田です。苦しい、いきなりから苦しいビハインド、まだ始まったばっかりですがね。やっぱりちょっと疲労で、お、同点追いついた。あっという間です。いよいよ決めてくれました。クルミは今回、今回は疲労で、ベンチ登録を外しております。なのでその分もということでしょうね。これも危なかったな。相手もすごいな。続いてボールをキープしてほしい。ちょっと乱戦に巻き込まれるのは良くないね。お、綾香、お、緑たち1対1。わあ、だがキーパーの正面に当たってしまう。危ない。お、夏木がちゃった。キャッチ出てしまいまして、相手のスローインになってしまいます。苦戦ですね。花子は一気に押し出す。そこはエリカ決めました。リード、ここは飛び込んできまして、エリカですね、得点です。早くエルガード欧州選手交代し始めてますね。40分、早めから試合の点が取る試合展開になってます。龍崎何やってんだろう。足踏みですね。で尻餅をつくっていう展開でしょうか。今度はさよ直接入れようとするが、これはちょっと厳しい。ここで前半終了です。誰も疲れてないんで、このままいきましょう。後半変えた時点で変えていこうと思います。止めてしまった。これはいけません。幸子がイエローカード。夏木キャッチ。さあこれで作用が疲れてるのね。この辺りと変えるか。やばいぞ。
夏木が横飛び。あ、出しちゃったよ。それでもミオだけじゃないですよね、交代す。ディフェンスも交代しないとね、逆に。結構やばい。ディフェンスをちょっと中心に交代していきましょう。ますます対応が早い。さあゴール前迫られている。出パス、ここを奈々子が通る。緑じゃない、エリカか、届きません。だがコーナーキックを得ました。さあディフェンダーが交代して、奈々子は蹴ります。窓かもったいない。相手は攻撃的布陣にしてきましたね。相手もこれで交代枠を使い切ってます。ん、決まった。2点差になりました。早田が、幸子が、奈々子、繰り返してエリカが決めてくれました。3対1、大きな2点差。あ、決められてしまった。再び1点差に。変な予感。コネルか。さあ敵陣攻めます。さあ緑1対1になった。やばいやばい、試合終了です。3対2、なんとかシーソーゲーム振り切りました。前半4分先制されてしまいます。ここからスタートでした。ただすぐに追いつきます。角度は悪かったが、そのうまく蹴りで入れてきました。でこれが勝ち投手になります。奈々子からエリカ、石の飛び込み、ガード大城も必死の攻勢をかけます。これでコーナーキックをいるんですが、これはマドカが果たし決めなかった。だから後半36分、奈々子これ上手いですね、切り返しが。飛び込んできたエリカが決めました。後半41分には
横にもヘディングが入ってしまいます。もういいですね、センタリング。タガス、なんとか逃げ切りました。2位は変わりません。メンソーレ那覇が快調に飛ばしてますね。それを3点差で追う感じになります。3位にはフォルティール浜松に変わってますね。結構上位もなんか順位チームは様変わりしてきたな。赤と緑が疲れて、今度緑が疲れてんですね。日程がな、もうどんどんやらなきゃいけないからな。フォルティール浜松をボロボロですね。特にディフェンダーがみんな疲れてます。そして本丸がこの状況ですから。3位のチームです。ディフェンダーとゴールキーパーが強いのか、ただこの疲れがどう影響するか。そして次はバクラー戦です。バクラーも強いですね。イブラヒムが赤になってますが、それ以外はそのまま出れるんじゃないでしょうか。バクラー戦が結構鍵を握ることにはなると思います。最低でも引き分けでいきたいね。できれば勝ちが欲しい。はい、というわけで3点を追う2位で進んでおります。次の試合は3位のフォルティール浜松ですね。そしてアジアチャレンジトロフィーバクラー戦、これは大事な試合になります。しっかり、勝っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。よろしければチャンネル登録高評価お願いいたします。概要欄、プレイリスト、ブログ、ツイッターございます。ぜひツイッターのフォローお願いいたします。カルチョビットはお送りいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。